フエダイは、スズキ目、フエダイに分類される魚の一種。南日本から中国南岸までに分布する海水魚で食用に漁獲される。地方名として渋、渋タ星たるみ、稲空などがある。なお、フエダイという言葉は、フエダイ族、またはフエダイ魚類の総称としても使われることがある。生魚は、全長四十から五十センチメートルほどで、 笛大カ魚類としては中型である。体は楕円型で強く側平たし、真鯛などと同じ体型である。口は頭部のやや下にあり、前に突き出て口笛を吹くように見える。笛大の和名はここに由来する。体色は一様に紫褐色で、角ヒレは高褐色をしている。ただし生きている時は胴体の後半やや上に小さな白い点が一つあり、 よく目立つ。地方名、星タルミのほか渋大、油大、英名スタースナッパー、学名の種名ステレータスは、いずれもこの白天を星に見立てている。また、若縄方に、水色の縦線が数本入る。背びれ、尻びれの南上部は尖らず、丸みを帯びる。本州中部以南の南日本から台湾、香港沿岸まで分布する。 暖流に面した北西太平洋沿岸域の固有種である。ただし、南西諸島沿岸では個体数が少ない。沿岸部の岩礁やンゴ礁に生息し、海底近くを遊泳する。食生は肉食性で、小魚、甲殻類、糖塞類などを捕食する。産卵期は5から7月で、夜に分離浮き製卵を産卵する。 分布域沿岸では高級食用業として扱われ、釣り、低地毛、見え刺し網などの沿岸漁業で漁獲される。波笛台。下は若菜。ありがとうございます。